吉田勉発見動画チャンネルの吉田勉です。ここは町田市の中心街の町田駅があるところです。小田急町田駅があるところです。ここに地下歩道があります。ここに地下歩道がありますが、この横にエレベーターが今工事中でして、この2月の23日に開通になります。開通式が行われますが、その前にちょっとこちらに撮影にやってきました。一時この階段も交通止めになっておりましたが、今はもう使われるようになってまして、ここももう出来上がってますが、磨き上げてこの開通式を待つばかりになっております。私も案内をいただいてますので、やってくる予定ですが、以前の昔の古宮敏夫さん、非常に高齢でしたが、トップで連続当選をしておった古宮敏夫さんが、いつもここにエレベーターをつけてもらいたい、エスカーターなどもつけてもらいたいというふうに言ってましたが、このようやくそれからもう何十年も経ってエレベーターができることになりました。このところを皆さん方に伝えしようと思いまして、今日撮影に臨んでいる次第です。いつもこの横はこの小田急線の踏切がありますが、もう踏切が常時塞がっているというようなところでして、非常にこの通行がしにくいところになっております。ここをこの徒歩以外にもこのエレベーターでも行けるようにしたというのが今回の措置です。終わり。